開式ただいまより金運招福招き猫祈願祭を執り行わさせていただきます。出発。皆様ご起立をお願いいたします。昔時ざなぎの狼福島ひむかの立花の小戸の淡ぎ原に次払え玉えし時になりませる払えどの狼室のまがごと積みけがれあらもばあえ玉え清め玉えと申すことを聞こしめせとかしこみかしこみも申すお願いください。お座りください。宮司いっぱい皆様ご起立をお願いいたします。宮司に倣っていっぱいを皆様お願いいたします。お座りください。
剣戦祝詞奏上、皆様ご起立をお願いします。軽くやってみます。水南の里の守り神と葵祭りたたえ祭るねかむやしろのどこにおり祭りませ祭る夢幕のかしこき山寺総三神をはじめ祭り山彦の狼白山姫の狼たちの大前にやつかさ仕込みか仕込みも大さ常に狼たちの高き尊き大御影を仰ぎ祭る今年上信濃町に住まいする船と知恵行為今年東山町に住まいする阿南雄太郎ベトナムに住まいする地位たちは今日の幾日のたる日にお前に参で金運承服の見事をもちて野上祭り恋のみ祭る様を平らけく安らけくおしめしぐないたまいておかりの不思議絶えなる玉の冬をからふらしめたまいてのものの我が事は地などの風の雨の八重雲を振り払うことのごとく明日の右り湯気の右りを朝風夕風の吹き払うことのごとく息吹払いのけたまい金運承服の見事の漏ることなく残ることなく先くまさきくとならしめたまいさらには外より太り込みたわいなく内より木田さん長ごとなく
家の内厚くお題にやましきことなく裏はしきことなく家角高くや広く立ち栄えしめたまいいや遠長に世の守り日の守り恵み先はえたまえ恋のみ松楽とおすご覧ください。お座りください。金運招福招き猫祈願清め払いの儀宮司玉串を高祭りて拝礼参列者玉串を立祭りて拝礼瀬戸市上信濃町の船戸千恵子様
瀬戸市東松山町阿南龍太郎様。ベトナムにお住まいのチー様の代理の方、お願いします。決戦。宮司いっぱい、皆様ご起立をお願いします。宮司に倣って皆様いっぱいをお願いいたします。お座りください。形式以上をもちまして金運招福招き猫祈願祭を収めさせていただきます。どうもありがとうございました。今日はありがとうございました。これで終わりますので、お荷物とお忘れにならないように。